アイコ、まことにそなたであるか。アイコ、どこへ行く。身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。女がここを通ってはおらぬか。あるいは通ったやもしれぬ。はっきりと申しくだされ、見たのであるか。この先じゃ、されど心してまいる。ここは汚れた地、恐ろしい病に侵されておる。かたじけない、承知いたした。気がらわしい、気がらわしい。肌焼ける。下がれ。どうしたというのだ。くぅ、私の地が始末の痛みだ。汚れなし清き者、はい、わしはお前などにやられ。この者のけども自らを蝕んでおるようじゃ。始末の痛みじゃ。アイコ、待て。待つのじゃ。どう、武士か。馴染みのない顔。気安く振る舞うでない人殺しか。思い違いでござろう。拙者は斬られるべき者にのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくもガルガルと。誇りはないのか、鬼め。待て、くさばれ。この橋は崩れぬだろうか。なら泣き者。
役立たずを見切るめ、頭を下げや。ひれ伏せと言ったのじゃ、わしに決すや。腹が減って刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを引くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えている。拙者が相手した輩であろう。
武士だと？ここに？拙者には下せぬ。いかにしてこのような。分かっておる。わしらも皆道をなくした。なんと、村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む。何が起きたのじゃ。進むのじゃ、武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。サバがほった拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。アイコ、どこへ行く？落ちる！お前は落ちる！痛烈な痛みだ。この湖は泳ぐには深く冷たい。荒神のようにおろそかな言い方であるが、こと足りよう。殿、されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。
拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。頼光殿、一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。誰か来る。やっと。Come on.
全て食っちまった。腹が減りすぎておったんじゃ。ではお主もこの地のものだ。わしのようにここにある全てのもののように。少し高く登れば。月に淡い光が差しておる。抜けねば。わしらからこれより何を取るというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。橋だ。もはやわしらは帰ることはできない。汚れを知らぬ。汚らわしい。死ぬ。Come on!
アイコ、拙者は何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂とともに。私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばし、あの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びくだされ。何も決することはない。拙者はそなたのそばにおる。今はここではできませぬ。より深き闇へ下り、待ち受ける者と向かい合わねばなりませぬ。それでそなたを取り戻せるならどのような闇でも立ち向かおうぞ。後ほどお会いいたしましょう。さように。されどあなた様のお心は別の地に導くやもしれませぬ。そなたにもう一度会うことはかなうか。一度だけ、もしくは永遠に。